はい、今20時です。4月22日金曜日、現在横浜にありますスーパースロットクラブ Z に来ております。今日もですね閉店チェック1人でやってます。なので手ブレブレかもしれないですけど、その辺はご勘弁ください。これから2回目ですね。先月3月から復活しました、この横浜でのゲーハイ X2 回目の閉店チェック、そして実践収録になります。この1ヶ月で結構信頼が入ってます。今週に入りました、アステカ、そして南国物語に、その他もろもろいろいろ入ってますんでね、配置がすごい変わってます。特に北斗が下に降りてきたりとか、もう北斗のところにね1万1000枚の出玉が今あります。やばいです。しかも7000枚流した後だそうです。合わせ1万8000枚っていうのを今聞きました。それもねしっかりカメラに収えて今日は楽ちんです。そんな出玉があればもう取れ高完璧なんで、しっかり閉店チェック、特に気をつけるのは配置です。僕が打ちたい偽物とかマジハラとかは動いてないんで大丈夫なんですけどね、もしもそれが取れなかった時のための配置チェックです。じゃあゲーハイ X の閉店チェック、スーパースロットクラブ Z 始めていきたいと思います。ではまず信頼です。4月18日ですね、本当今週月曜日に導入されましたアステカトータルイクリプス、そしてスーパースロットファイター4。このプロジェクションマッピングはね、他の人が打ってるのを後ろから見ましたけど、さすがに立体感がありましたね。それを楽しめればいいんじゃないでしょうか。続いて入り口の左側ですね。先月来た時はバジリスクってなってたのが南国物語に変わってます。この南国もね出る時はすごい力強いですけどね、映像向きじゃないっていう、ずーっと海を眺めてるだけで終わってしまうんで、ちょっとでは入場しましょう。でん、まずはザグラーコーナー。ザグラーコーナーどんな感じなんですが、右に33回っていうのがありますね。今でも8割稼働ぐらいしてるんじゃないかな。昔からあるザグラーコーナー63ペカリがあります。てかここはすごいね、54、63、43、やっぱトータル的にいい稼働ですね。ザグラーコーナー、ザグラーで2箱66番台、ザグラーコーナー本当に9割、8割、9割。続いて2階にあった北斗が全部1階に降りてきました。ザグラーの横ですね、カウンター横の2列が北斗コーナーになってます。転生があって、転生が奥にあって、強敵友が手前側にあると。でもって南国育ちもここか。金11,450枚、普通に純粋に獲得枚数で、画面の方は乾燥してます。まだまだ出そうですね、これは。しかもこれで7000枚先に流した人がいるっていう、相当やばい。18,056枚。はい、最新のトータルイクリプス3台導入と。では2階に上がってみましょう。2階にアステカがあるみたいです。2階のアステカね、私5号機から打ってるんで、本当にアステカって何なのっていう状況なんですが、どうなんでしょう。フィギュアが増えてるよね、多分ね。はい、明日が本番です。今日はこの閉店チェックと前回のやつも流していただいててありがとうございます。
Z の可愛い子ちゃんが来た。こんばんは。ちょっと Z の可愛い子ちゃんが来たんでカメラをブレブレになっちゃいましたけど、バジリスク絆満席ですね。やっぱりこの機種は強いです。まだまだいくと思うんだけどな。3400万円で、前まで北斗があったところに A タイプ花火だったり A タイプコーナーになってます。もう天井についてた北斗のなんか鎖とかもなくなっちゃった。やはり花火、やっぱこの時間だとジャグラーと同じく時間気にせず打てる、最後まで打てるから人気ありますね。44回十分じゃないですかね。で続いてちょっとバラエティっぽくなっちゃったところ、バカナックルの横になんと僕好みの台が2台入れてくれてます。コードギアス5月末ですか、コードギアスが導入されますけど、その前に古いやつが打てると超打ちて、確かにもう20時過ぎて、とんでもない一撃引いたら取りきれないですからね、マジハロは。で最新台のアステカ、奥行き見えんのかな、ちゃんと。やっぱ違うね、肉眼と映像で全然違うわ。見ててわかる。肉眼で見ながらそのカメラの画面見てると全然違うのがわかる。やっぱりカメラ向きじゃねえんだな、この台は。4箱出てる、4箱出てる、すごいいい出玉がありました、アステカで。だけど肝心の 3D 画面は分からずじまい。3200万円。続いて、偽物語、化け物語、そして十字架3で正面に先月打ってましたガルパンが見えるところ、偽物語が満席なのは個人的にも嬉しい。こういうやつが満席になってくれないとね、今後は危ないからね。もうみんなゴッドとか絆とか AT しか打ちませんっていう人しか残んなかったら、こういう面白い台がすぐいなくなってしまう。偽物語、10台とか20台とかそういう大きい台数いらないけど、ほんと3台完璧じゃないのでしょうか。完璧です。長く使ってほしいですね。神々の凱旋、これ空き台なんですけどね、空き台なんですけど、37連っていうのを見て、ちょっと36回当たってるんですね。37連でポチッと押したら1万1000枚出てる。完全に勝ち逃げだ、ここ。よそ見してたらマジハロが満席になりました。素晴らしい。こういうのもね、しっかり埋まってくれないとね、この4台維持してくんないですからね。面白い台はみんなで座ってみんなで勝って長持ちさせないと。マジハロやっぱ打ちてえな。最近の中では本当マジハロと偽物しか打つもんがない断言。結構導入大きいの8台6台っていうのがあったんで、いろいろ変わってますね。寝台とかと関係なく場所が変わったのが北斗先生と友が1回に行きました。で入れ替わりで、ここですね、ここに A タイプコーナーとしてここでき、バジリスク変わらず、マジハロ5変わらずだけど、ここにアステカ6台の端っこに2台で、その横にコードギアス2台。コードギアスが熱いですね。
かなり暑い。でこっち側もアステカが入ったことによって戦国乙女がこっちに来たと。スーパーソリッドファイター4も1台だけ十字架の横にありますね。でガルパン、化け物、偽物変わらず、マドカ、オキノキ、ラブジョー、ミリオンゴッド変わらず、もうここはあんま変わらないようですな。まあ僕がね明日打とうと思うのは先月と変わんねえです。本当に変わらん。マドカ、偽物、ガルパン、マジハロ、そしてコードギアス、ここですね。あとはね、いいよ、皆さん頑張ってよってとこだね。この純信頼のねコードギアス、こっちの信頼はもう皆さん頑張れ。アステカ本当最大の売りである 3D プロジェクションマッピングがね、このビデオカメラで撮れないっていうのが分かったから打っちゃダメだと思う。食わず嫌いだったけど食わずにカメラ嫌い、カメラダメだ。そして下にある南国物語、あれもう映像に向いてない。他のお店で戦国乙女2打ちましたけどそれと同じだ、向いてない。ボーナスを連打で当てるだけだからね、映像的に全部同じになっちゃうんだよね。なのでマジハロ、偽物、マドカ、ガルパン、先月と同じ4機種プラスコードギアスってとこじゃないでしょうか。で抑えで下の階にある信頼のトータルイクリプス、そして1万8000枚っていう出玉を見せてくれた北斗先生、この辺ですかね。もう安全に朝の抽選次第です。抽選引いてから考えることにします。まずはここの階段からバーってくるんで、マジハロ5見て、偽物見て、マドカ見て、偽物かダメになったらさまよいます。頭だけ見てた閉店チェック終了しました。今20時半ですけども、あの転生すごいね、まだ出てるし、1万1000枚あの人が出してて、その前の人が7000枚、合わせ1万8000枚。転生ってそりゃもうそろそろ3年じゃないですかね。2万枚出せる台だから残るんでしょうね。すごいよ、すごい。7000枚でも十分なので、その後1万1000枚出しちゃうっていうのがすごい半端ねえです。で信頼、このアセがね、このアステカさんカメラ向きじゃない。本当に本当奥行きがあるのに奥行きが見えないのがね大変だ。実際自分の収録とかじゃなくて自分で打つのが一番良くないわ。カメラ向きじゃない肉眼じゃないと見えないですね、ああいうのね。まあ明日は室内で喋った通り、マジハロ、偽物、ガルパン、マノマギ、コードギアス、いつもの基地を狙おうかなと。ブレません。私ゲーハイクスなんでブレません。自分の好きな台を打とうと思います。明日ね、何番が引けるか分かりませんけど、まあこのアステカもね、初の土日が明日なんで、まあ、稼働は上がるでしょう。3500枚ぐらいの出玉もあったし、そういう出玉をねしっかり出せてくれればいいと思います。僕はこの映像付きの時は絶対打たないです。残念なんでプライベートで打つかもしれませんとだけ言っときます。まあそんな感じです。あとは朝の抽選から実践収録やりますんで、映像切り替わると思います。お疲れ様でした。1ゲーム連